こんにちは。シュウです。今回もマリオパーティーやっていこうかなと思います。いつもね、冒頭の挨拶、元気ないねとか、テンション低いねって言われるんで、おすけボメ歩いてる下の方で、あそこで爆発されたのも一大事件だ。コナン君もびっくりだ。そう、今日ね、挨拶テンション高いバージョンでやってみました。で、どうしようかな、キャラ。お任せ初めてやってみる。なんか臨機応変対応みたいな、そういう対応さ求められんじゃん。うわ、お任せでマリオになるあたり、やっぱマリオ攻略 TV 感出てるで、すごくない？お任せでマリオになるのすごくない？これターン何ターン？あ、10ターンでいいか。そう、動画的に長くなんだよね。あと私のトークがもったいんだよ。オールミニゲーム、多分これかな。で、ボーナススターなしでもいいんだけど、やっぱありの方盛り上がるんで、これでいこう。強さも強いしかないよね。私に普通でかかってる、来てる時点でダメてる。ハンデはまあ、逆にね、コンピューターに上げてもいいけど、私はノーハンデノーライフでいこうか。どうしよう。これでいこうか。なんかちょうど平方のところに止まってる。平方のドリームエクスプレス。やっぱ夢って大事だよね。なんかさ、私、夢持ってる人すごいなって純粋に思うわ。なんか本当に、普通に純粋に思う。なんかよくさ、テレビのさ、番組とかで小学生とかにインタビューするときあるじゃん。僕、将来の夢は何ですかって。あ、俺っすか、パイロットっす。みたいな、そういう。なんか純粋に夢持ってんのっていいよね。あんま夢ない人多くない？この、あ、説明聞こう。説明聞きます。列車の一番前にたどり着くと、勝者勝者の兵法から20コインでスターを渡し、なるほど。多分、行ったらまた戻るんだっけ？これやったことある気がすんな。途中のハプニングマスで車両が入れ替わると、なかなか先頭にたどり着けない。先頭？なんかそんな物騒なゲームだっけ？これマリオパーティーって。先頭、あ、先頭って一番前で。あ、でワンピースの戦闘戦う方かと思った。あ、そっちね。いきなり物騒になったなと思ったら、一気に戦闘に近づくこともあるから、うまく漢字で書け、漢字って。本当にこれだからダメなんだよ。ではターンの順番を決めます。ウィリモコン上に振ってサイコロ。オッケー、なるほど。そう、説明聞いた方がいいよってコメント、私最後に行きます。えっ、来てる。やっぱ一番最初っていいよね。やっぱ先手必勝みたいな言葉あんじゃん。先手必勝、油断大敵、やる気満々、いくよよ、ポケナビ持って、準備最高。先手必勝、油断大敵、やる気満々、いくよよ、ポケナビ持って、準備万端。先手必勝、油断。来た、私行きます。ふっ、いやー、一番さんがいいみたいなとこある、正直、初手。なんかネズミみたいのいる。やっぱね、私といえばね、マリオパーティーでしょ。やっぱパーティー男。まあ、パーティー男って言われたらもう日本で、私か宮川大輔のどっちかみたいなとこあるよね。さあ、うわ、すげえな。ただ、なかなかハプニングマスみたいなこと言ってたよね。お、ドンキーマスあったじゃん。はい、ざま。これ私、キノピオとチームになるんじゃない？いいね、私結構キノピオ推しだからね。超絶かわいい。キノピオみたい。あ、これドンキーマス止まんじゃない？あ、惜しいね。あと1個で DK だった。なんかこういう、あ、これさ、ドンキーマスもさ、最後ボーナスありにしたじゃないですか。なんで、その、ハプニングマスみたいなとこあったと思うんだよ。で、ドンキーマスもハプニングマスに含まれるのかな？どうなんだろうね。なんでもいいよ。お、すげえ、全部初見だね。そう、これ、マリオカートのパーティーの動画、パート2なんだよ。パート1、やって以来だから、ほとんどコース出てない。ルール見ます。はい。ボーナス、ボーナスだって。壺から吐き出されるコインを、パイポなんだ、パイポって。パイポ、新キャラかな。パイポやパックフライに気をつけながらゲットしましょう。もしパックフライに捕まって、外に出されても真ん中の壺から復活します。なるほど、操作。うん、わかんないけど、とりあえず。これ、ボーナスゲームだから負けとかないんだね。どっちにもコイン入ります。パイポって誰？初見さん？うわ、すげえ、オアシス感がすごいね。あ、これ、右チームと左チームね。オッケー。私、右、上担当します。上。いいよ。これ、袋とかもあるんだろうね。あ、パイポ、それ、パイポって言うんだ。なるほど。で、食われないようにして、両目正面みたいなね。いいよ。私、うまい。うわ、お前、どけよ、お前、クソ。いやー、うまい。着地がうまい。買い違え。で、取ります。これ、多分、袋のやつも出てくるんだろうね。袋。で、私、これさ、個人戦のスコア出してほしくない。私がいかに取ったか、みたいなさ。うっ。ぶっ飛ばされた。いや、でも、私チーム悪くないんじゃない？マリオ&シューチーム。どう？いや、15悪くないね。悪くない。これ20コインであれだもんね、スター交換だ。いや、マリオパーティー楽しいね。これ結構動画で言うんだけど、なんかマリオパーティーどの季節が一番楽しかったか。まあ、今マリオパーティー10まで出てんのかな。スイッチのマリオパーティーってなんだっけ、あれ。あれ、スーパーマリオパーティーで1とか、なんかそういうのついてないんだっけ。いきます。え
今さ、そう、スイッチのが最新版だけど、確か数字、なんだそれ。まもなくラッキーです。え？お、すげえ、お前終わりじゃん。取り残されてんじゃん。終わった。もうよし、終わりじゃん。はい、残念。で、これ、キノピオどうなんの？なかなか上まで、お前です。おい、店には止まんないのかな？あれ、ぴったり止まんないと店入れないのかな？すごいね。一応ルールは読んだけど、初見だからね。いや、赤多くない？てか、私だけ取り残されてる感がすごいな。そう、今、スイッチのだと、数字に仮にするとマリオパーティー。お、すげえ。お、やばい、やばい、すげえ。出たー。私、いつも一人で動画撮ってるけど、ゲームやっても一人にされるみたいな現象なんだよね。やめろよ。みんなでやろうよ。お、これやったことあるね。これやったやった。前回のパート、パート1でやった。ルール一応見ます。ルール。私出すんだよ。ルール、ステージで逃げ回る3人をマシンに乗って追い詰め。オッケー、なるほど。とりあえずぶっ飛ばせばいいんだよ。操作。傾けるだけなんで、オッケー。いや、これで、今日の決まるね。コンピューの強さと私の強さがどっちが上かみたいな。ちょうどわかるようになる。よし、でかっ！よし、遠近法か、遠近法。あの、小顔効果ってやつだね。奥にいるほど小顔になるみたいな。出た、ゴムゴムの UFO。ルフィってさ、ギアフォースじゃなくても空飛べるよね。なんかパンクハザードでさ、ゴムゴムの UFO みたいにやってなかった。え、待って、めっちゃ操作むずい。めっちゃ、いや、よし狙い、よし狙い、ざま。で、次、兄貴狙い。いや、弟狙い、弟狙い。弟狙い。いや、むず操作。で、最後、毒キノコ。お、こいつやる！こいつやる男ナンバー2だ。あいつと張り合う可能性が高い。ちょっと操作がめっちゃ難しい。結構傾けてたんだけど、私後半のシューって言われてるからね。まあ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 、だコンピュー強いかも。やっぱドッキノコ今日のライバルにしようか。いきます。オキドキ。ふっ、くっそー、なんかしょぼい。なんか出る目がしょぼい。あ、よしよし、これどうなんだろう。途中で駅から降ろされてんだけど、もうこのゲームには帰ってこられないのかな。いや、でもここめっちゃコイン稼げんだろうね。これ10ターンだからすぐ終わんない。今3ターンだよね。うわっ、なんか止まったな。なんか調理量、排気口の調子が悪いみたいだ。うわボルトじゃん。今ボルトで上に行くシーンあるんだよね、汽車乗って。うわ、マジか。なんか私以上に楽しんでるんで君たち。あれ何なんだろうね。あれショップじゃないのかな。入れないのかな。お、あ、いいね。やっぱ44って言うといいよね。さっきから13とか22じゃん。やっぱマリオパーティーといえば4。うわ、すげえ、今めっちゃ楽しそうなのあったな。ゲップです。どれぐらい。うわ、いいね。集めてカラーボール。多分私自分の色の赤を集めんじゃないかな。なんかそんな感じする。ルール見ます。はい、自分のカラーボールを集めて一番早く50個ゲットした人の勝ちです。操作、うん、多分簡単で、ね、本当に純粋に移動すればいいだけ。ほら、もう私の絵描いてるからね。下にくれくれ。うわうわ、むずむず。いや、距離感むず。これ思ったよりみんな 3D の距離感むずい。取れてる、これ。やべえ、他の人の見る余裕ないな。え、これ取れてなくない？私取れてんのかな。あ、私青か、青か。私ずっと赤追ってた。いや、くそ。いや、マリオって言えばさ、赤じゃん。うわ、やべえ、最初のミスでかすぎ。なるほど、青か。ずっと赤追ってた。いいよ。だ、後半の伸びがすごすぎた、裏闘技場。オッケー。移動。あと一個、あと一個。よーし、危ねえ、危ねえ。そうか、マリオのイメージから、今回青か。まあ、確かにあの、服、ズボン、あれだもんね。青着てるっちゃ着てるのか。さあ、来た。ちょっとさっきから私力んでたみたいなとこあった。ちょっと軽く行こうか。はい。このゲームって3位以上、お、来た！キャンディー、お、もらうもらう。コンピューター1回ももらってなかったよね。ご乗車ありがとうございます。キノコ鉄道車内売店です。これなんかちょうだい、私に。移動中ぶつかったライバルを踏みつぶしてコインを半分にします。いや、いらないかな。サイコロブロック、いや、これ欲しいな。これいくか。いや
いや、悩むな。これ何？移動中ぶつか、お、こっち上位互換じゃん。移動中ぶつかったライガル踏み外してコンビン半分。うわ、どれにしよう。おー、これでいっか。いや、この判断どうなんだろう。私、出る目がとりあえず3以上出ないからね。4以上か。もうちょいなんか私も、このゲームを楽しみたいよね。なんかコンピューターが一応、来た。兄、ルイージ、弟。いいね、このツーショット結構映えるね、インスタ映えってやつ。これヨッシーどうなんだろうね、途中で拾われてくのかな。おい、いや、いいね、7とか出るんだね、このゲーム。おめでとうございます、よくたどり着きました。スター、え嘘でしょ。いや、優遇されすぎじゃないヨッシー。え、そこコインももらえてスターももらえんの。おお、終わりじゃん、終わりじゃん。おい、おい、マジかよ、マジかよ、いや、マジかよ、楽しみすぎだろ、お前一人で。お、でも、お、先っちょがあるんだね。なんと先っちょが DK、ここまでやったらドンキーがスターをくれます。もしかしてあれかな？ドンキーになると20コイン払わなくてもスターもらえるんじゃない？これ、キノピオどの位置にいんの君は。うわ、いい目出すね。お、戻んだ。戻るんだ。あ、これ最初に戻されるパターンじゃない？どんまいです。で、次、弟か、我が弟。やっぱ身内強いっていうのあるよね、このゲーム。3なんだろう。あ、いいね、ざま。なんかさ、あれが多くない？普通のダンジョン少なくない？こうやってさ、4対4になることないよね。いや、さあ来ました。いや、今回でもコンピューターの安心感強いな。脱出ビルディング。これ確か上に行くんだっけ？これも前回やったっけな？ゲームいます。ルール。3人の発射する弾を避けながら足場を登って、あ、3人が打つ側なんだ。で、こっちが、OK、なるほど。これ前やった気がすんな。意外とミニゲームの種類少ないのかもね。なんか前やったやつしかならない。来た！黒ずくめの組織ね。あの、漆黒のチェイサーでコナン君撃つバージョンで、ね。それの弾ね。拳銃じゃなくて弾バージョンで、ね。さあ、頑張ってコンピューター。コンピューター頑張ってよ。私、青ね、青。今回マリオのイメージから青だもんね。うわ、くそ！こいつやる！先を見るしかね、見聞色だ。先の見るしかね、ここ。いいね！いいね、君たち。やっぱ強いついてるからね、コンピューの強いの安心感がすごい。私、一発も当ててないんじゃない？やべ！これ、残り10、やべ！オッケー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 。うわ、下下がんね！やばい！いや、待って、ゴールじゃない？ゴールじゃない？これ。やべ！みんな行け！みんな行け！うわ頼む、3以上お願いします。3以上、いや、4以上お願いします。4以上、4以上お願いします。謙虚すぎ。4以上、ふっ、よーし、来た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 、時代が来た、時代が来た。ええー、俺キノピー一番最初に多分戻されるんだろうね。の右にこの矢印がいってるんで。いや、そうだね、これ悲しいね。でもお、すげえ、めっちゃ買ったな。うわ、私踏み潰そうとしてる。ドスキャンディやめろお前、兄貴を潰すんじゃねえ。お、すげえ、なんかすごいルイージーついてるけどね。兄弟対決じゃん、兄弟対決。いいね。いや、そうだよね、そうなるよね。なかなか4-4になんないね。私普通に純粋に4-4のミニゲームが一番好きなんだけどね。やったことないやつがいいです。うん、うわ、プクプクレイク。協力してボートをこぎ、湖の中央にあるゴールまで競争しましょう。そうさ、あ、もう単純だね。ほんで、そんな漕ぐだけでいいのかな。いきます。真ん中に目指すのかな。なるほど。うわ、しかもそっちなんだ、前向かないんだね。ルイジルイジ、いいよいいよいいよ、ルイジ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 、いいよいいよいいよ、ルイジルイジルイジ、おいいよいいよいいよ、いっせーので、いっせーので、いいよいいよいいよ、おい、いい、これやっぱお前ら血筋には勝てないだろ、この血がつながって経験値みたいな。いや、いいよ、いっせーので、いっせーので、あ、ごめんごめん、いっせーので、よし。うわ、もうラスト5ターンか、早っ。ねえねえ、気がついてる？もう逃げるのは終盤だよ。皆さん気づきましたか？キヨキヨ残り5ターンとなりました。今の順位はどうなっているんだ。1よし、2キヨキヨ、サイマリオ、おお、私3位にいんだ、結構いいね。まずはラストチャンスとして、ビリのルイージには戦闘キャ決闘キャンディを1つプレゼント。これいいよね、確かスターとかコインかけて決闘できんじゃなかったっけ。確かそうだった気がする。
そして全てのマイナスマスにコイン4袋、それ以外のマスには1コインをセットだ。いや、こう私アイテム使った方がいい気がする。多分もうスター近いでしょ、一番上。これ3つ使おうか。食べます、イーティングします。でこれなんか姿変わるんだよね。私この演出結構好きよ、姿変わる演出。変わんない。ふっふっふっ、ほい、いやすごい。いいね、後輩。おお、近っ。やった、ドンキーコングに会えたのはマリオだ。そしてドンキーコングがスターのプレゼント。これあれだろうね、コイン使わないで多分いけるんだろうね。おめでとうマリオ、ありがとうドンキーコング、また会いましょう。いや礼儀正しいね、おめでとうとありがとう。でこれで一応上通って戻るんだ、なるほどね。さっきのキノピオバージョンみたいな感じか。だこれなかなか先っちょにつくの難しくない？結構私いい感じにいけたけど。いい、いやいいね。いや私一気に1位なんじゃないこれ。いやいや、やっぱミニゲームうまいだよね。なんだこれ、チビチビキャンディ、なんだろう、チビチビキャンディの性能がよくわかんないけど。ええー、これさっきと同じパターン。はい、この調子が悪いない、君ちょっと見てくれ。え、何やってんのキノピオ、さっきから一人で。そこはずっとループしてんじゃん。一人で何やってんのマジでキノピオ。そうだよね、さっきもキノピオだったよね、これ一人で楽しんでたの。で、ルイージがおそらくスターを取るんだよ。20コインで交換だよね。お、それ使う？なんかもう死んだ人がダサーダサー。何今のルイージ、本当になんか恥ずかしいよ。なんか誰もいないところで転んだみたいな、そんな感じだよね。これ誰もいないところで転ぶの恥ずかしいよね。なんなら誰かに見てほしいよね。さあ、なんでもいいよ。やったことないのがいいね、基本的には。うわ、楽しそう、激走、ホバーカー。うわ、遊園地とかにありそうじゃん、これ。私、お、すげえ。私、全キャラとダブルス組んでる。やっぱいいね、友情っていいよね、2人で。ホバーカーを操作してライバルチームと競争しましょう。二人が同じ方向に移動するほど大きく曲がることができます。なるほど、操作。うわ、これも単純だね。なんかこれ単純なのって分かりやすいよね。なんか今のゲームさ、複雑？いやでもそうでもないか。いきます。うわ、楽しそう！これ私やりてえもん、遊園地とかに。なんか今こういうの売ってるっていうか、できるとかあんのかな？なんか今すげえ科学が進歩してんじゃん。よし、一緒に行くよ。いいよいいよ。よし、ジャンプ台乗ろう。オッケー、いい。そのリードはでかすぎ。私は左だもんね。いいよ。いや、これに当たっちゃダメなのか。ごめん、よし、ごめん、本当にごめん。明日、右行こう、右行こう、右行こう。ありがとう！いいよ。で、乗ろう、乗ろう、乗ろう。どうも、よし、気にしないで。よし、もう上がろう、左。右行こう、右行こう、右行こう。よし、飛ぼう。やばい、ゴール近い。いいよ。あれ、ゴール見えてきた。オッケー。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。飛ぼう。一斉ので、はい。いや、でも、ここ直線だからやられることないんじゃない？皆さん、圧倒的私が1位。ついに私もミニゲームうまい説が浮上した。1マス進むために3コインずつボーナスがあります。移動中ぶつかったライバルからキャンディー。強い。これマップって見れるのかな？もう見れるね。見ます。これ私の近くにいる人？うわ、でもいないのか。あまりね、近くに人いなかったので普通に行きます。ふっ！いや、いい！よし、やばい！調子がいい！調子がいい！で、買うか。私今金余ってるもんね。75円あるから。買おう。これスター奪いますとかあるのかな？コロコロキャンディー、移動中ぶつかったライバルから10コイン奪います。決闘、ライバルにぶつかることで決闘が始まります。サイコロの目が1から5になり、回転がいく。あ、これいいね。決闘が来ます、買おうか。いや、これ決闘したよ、私、普通に。これ買います。いや、これスターかけて勝負したいね。ヨッシーと勝負したい。ヨッシー近くにいねえかな？そう、ヨッシーが確か持ってんだよね。いた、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 いた。お、メス。ねえ、あなた、血統キャンディーと10コイン。今買ったんだよ。早く言えよ、もっと。今買ったんだよ、血統キャンディー。うわ、マジか。いや、これ、いらねえかな、1個あるし。いや、言うの遅いわ、あいつ。に、に、に。いや、次、私、血統キャンディーでヨッシーと決闘しようか。そうだね。もうキノピオもうなんか一人で楽しんでるからあんま触れないでこそうだね。キノピオ一人で満喫タイプだ。ルイージこれどこにいるの？最初の方か。お、ルイージも結構近いんじゃない？
あ、そっか、ルイージこっちにいんだもんね。そうだ、さっき一人で石像になったんだ。やっぱ20コイン交換すんだね。私ドンキーの時だったから20コイン交換しなくてよかったっぽい。あ、来た、久しぶりの4秒。やっぱいいね、4。あ、ミニゲームの時間です。みんなからコインを集めて勝ち残った良い成績を出したプレイヤーたちに与える。うわ、これ1円のやつが一番コインもらえるやつか。50 50 50。いやいや、結構でけえな。30、結構でかいな。いや、それ普通にでかいで、これ1円結構もらえんじゃない。うわ、ルイージだけ荒れないの、お金。さあ来ました。狙え点数カード。あ、私これ知ってるかもしんない。なんか点数掛け算とか足し算とか確かあるんだよ、それ打つみたいな。私これ知ってるのはルール。数字の書かれたカードを狙って玉打ち5枚をゲットしましょう。5枚ゲットしましょう。ゲットした順に計算して合計の多い人が勝ちです。かける0のカード打ってしまうと点数が0になってしまい、あ、これあるよね。野球選手の背番号を全部かけると何になりますかって、0が背番号あるから0みたいな、なんかそういうクイズみたいなあったよね、知ってる。さあ行きます。うわ、これマジ負けれんな、負けれんな、ちょっと負けられないな。最高、何が多いんだ。私先手必勝でいくよ。青だもんね、赤と間違いんだよね。はい、50、はい、50、かける、ある、かける、かける2、50がない、50があった、50かける2。いや、私もういいんじゃないこれ、多分圧勝だと思う。どう、いやもういや、令和になってついに私のゲームのうまさが出たので、ね、これ強いの上ないのかな。ちょっと強いじゃ相手になんないですよ、私レベルになると。最強みたいのないのかな。え、なんか私今25コインしかもらえなくなかった。今何枚もらえたんだろう、わかんねえよ。まあいいよ。さあとりあえず決闘しようか。決闘申し込みます。残り3ターン。そう、ボーナスマスとかで変わるからね。いきます。だこれヨッシーのとこまで届かないとダメなんだろうね。頼む。いやー、松岡修造になったね。松岡のマとマリオのマ、なんでもない。いけ！お、お、2回叩けんだ。今足りないと思った。ほら、ほんと今火事になるかね、料理中。さあ、まさにメラメラと燃えているマリオとヨッシーがデュエルミニゲームで勝負だ。メラメラの実食ったからね、メラメラの実受け継いだからエースから。いきます。ではミニゲームルーレットスタート。うわ、でもこれ、ま、お、これスタートが確定でもらえるわけじゃないんだ。最初にルーレットやんないんだね。いや、これ簡単じゃない。ただ上下に振るだけなんじゃない、左右か。これ多分私負けない気がすんな、ルール。ノコギリで丸太を切ってハンマーで釘を打ち付けペン、え、結構多いペンキで色を塗る競争です。3種類の競技はそれぞれ操作方法が違うので、うわ、覚えんのめんどくせえ。ノコギリ、ハンマーを振る、まあ、とりあえずよくわかんないけどやればわかるでしょ。ノコギリはなんだ、引くときに切れるんだっけ。上に上げるときじゃなくて引くとき。いいね、アスレチック感出てるね。いや、キャンプ行きたいね、キャンプ。いきます。これマジ負けられないからね。いきます。あ、ちょ、待って、あれする、あれする。いや、いいや、あの紐みたいのする、ヌンチャックみたいの。よし、え、オーケー、一刀流シストン損だね。からのハンマーだっけ。え、やっぱこういうの小刻み、いや、いや、一気に倒いか。小刻みよりこういうガッツマンの方がいい気がする。やべやべ、追いつかれてきた、追いつかれてきた、やば、追いつかれてきた、追いつかれてきた。最後何、ペンキペンキペンキ、どれに塗んの、どれに塗んの。なるほどなるほど、美しい。これどうなんだ。よし、勝ったマリオはダーツ、あ、こっからなんだね。おっと、その前に、あ、キス、いや、そう、忘れた、ストラップ、ごめんなさい。いや、よくないね、これ人の顔面にウィーリモコンぶっ飛ぶ可能性もあるからね。スターいきます。私これ目うまいからね。ふっ、いや、惜しい。やべ、あー、危ねえ危ねえ。これマジ完璧なタイミングだったんじゃない。これ今決闘してなかったらよし、あれだったもんね、スターあった状態だったもんね。
え、わしの魔法でもっと面白くしてやる。なるほど。でもそこ誰も乗ってないからね、あんまり面白くなってないね。カメくん、なんかこのギャグ面白いだろうなみたいなことやったんだけど誰も乗ってない。お、何それ、それ何ブロックだろう。これキャンディーで変化するのすごいよね。私この演出すごい好き、めっちゃ好き。あー、なるほど、時をちょっとあれ止めれんのか。若干遅くなってんだね。ドマイ、お、こいつやる気だ。決闘マス使いやがった。ただあんま奪えるマスないじゃない、どっちも。15コインと19コインだから。あ、でもルイージスター持ってんのか。これ逆にさ、キノピオ勝ったらルイージからスター奪われるみたいなのあんのかな。いや、これ見るのね。スキップ制度ないんだね、これ。いいでしょ、いや、これこそ実況だよね、実況します。うわ、この爆弾懐かしい。これ運ゲーなんじゃない？ぶっ飛ばした方が負けみたいな。だから、運を持ってる男はどっちかみたいな。いや、ぶっ飛ばした方が勝ちないのか。早っ。これ、キノピオスター奪えんのかな？ルイージがスター持ってんだよ。なんだけど、あれだよね、こういうの。どっちもスター持ってないとスター奪えませんよ、みたいな。そんな感じのダンジョンが多い気がする。あ、やっぱスターないんだね。いや、私と比べて、しょぼいな、マスが。いや、まあ、でも、銃が一番でかかったから。はい、出ました。省かれてます、私。この3対1になるときは、毎回私が一人側になるからね。いや、なんで一人なんだよ。いやー、なんだこれ。あれか、パズル的な感じなのかな。なんか、揃えろ的な感じだったよね。空に映し出される。分割された絵柄を見本と同じようにしましょう。制限時間は20秒です。絵本の絵をよく見て1つずつ確実に揃えましょう。どうやんだろう。ポインターでカーソル移動して A また B で絵柄を、分かんないけど多分やれば分かるでしょう。いきます。私一人側だもんね、左側。いや、すげえビジョンじゃん。あれじゃ映画みたいな感じか。こういうスクリーンに映っちゃ、いや映画見に来た、みんなコナンの映画見に行った。私まだ行ってないんで、あれいつまでなの。多分もうそろそろ終わるよね。これはどっちにすればいいんだ。お、なんか私もやりやすいじゃん。これ4つしか、うわ、止めんのか。なるほどね、なるほどなるほどなるほど、分かった、今の理解した。止めるんだ、止めるんだ、楽しいこれ。はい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 、よし、おっ、危ねえ危ねえ、早い、相手フラワー、わ、これいい勝負だね。おお、オールフラワー来たんだけど、オールフラワー、うわ、はいえはいえはいや、ダメだ、こりゃダメだ。うわ、ちょっと早かったな。まあ、いや、でも逆にオールフラワーってさ、一見プラスに見えているようで難しくない？あの瞬時に全部4つ止めないといけないわけじゃん。まあ、でもこれ言い訳だね。まあまあまあ、でも私今圧倒的リードだからね。121コインあるから。もう1個ぐらいスター欲しいな。残り何ターン？あと2ターンとかかな。2ターンか、届くかな、スターまで。私、飛距離伸ばすアイテムがないんだよね。ちっちゃくなるのと、カクカクにしかなんないんだよ。まあ、とりあえず、かくるか、かくります。なんか美味しそうだしね。いや、すごいね、昔のマリオ。でも、こういうのってあんま昔のマリオでもいなくない？お！それ、ちっちゃくなるやつじゃない？お、どうなんのそれ。いや、それで3人なんの？え、すごい！チートじゃん。うわ、これ届くんじゃない？うわ、うわ、もうやりたい放題、やりたい放題。しかもなんか止まってる。なんかさ、コンピューター3人で楽しんでる感ない？なんかみんな同じ位置にいて。え、おい、おいおいおい、お前やめろよ。え、私あと1個でスターだったじゃん。嘘でしょ。マジかよ、マジかよ。いや、どんだけ運ねえんだよ。あと1マスでスターだったじゃん、さっき。だからさっき2以上だったらスター確定だったのに。うわ、でもこれラストミニゲーム勝つよ。ミニゲームスターみたいにワンチャンあるかもしれないからね。それを考えてもやっぱここで絶対勝利したい。この綱渡りのやつすごい楽しそうだよね。めちゃめちゃやりたい。
わかんねえ、なんでこれ。回転アスレチック。でも私アスレチックって結構好き。ドラえもんとかでもアスレチックの飛び道具すごい好き。私ルール見ます。ぐるぐる回る足場をジャンプで移動しながらゴールを目指しましょう。時々キラーが飛んできます。自分の位置と足場の回転に気をつけながら避けましょう。いいね、簡単だね。なんか本当にこれこそマリオみたいな感じじゃない？私よくマリオの動画出してんだけど、なんか本当にキラーとか飛んでくるし、マリオ感。うわこれ落ちたらどうなんだ。いきます。いいよ、もう先手必勝、先手必勝、油断大敵。いいよ先手必勝、バイバイ。って私もうスタンバイ届かねえもんな絶対。なんかラストいいとか、ハテナハテナ止まりたいね。ハプニングマス狙いでいきます。お、これ最後使っちゃう。あでも意味、でも使っちゃうか。なんかこの影分身したいもんね。影分身、ちなみにナルトは何人でも影分身できるけど、ボルトはね4人か5人までにしか影分身まだできないらしい。まあ言っても下人だしね。まあ、ナルトも下人か。ふっ、あー6、どうなのこれ。いや何も面白くない。なん、せめてなんか止まりたかったな。わ出た、この仲良し3人組。この仲良し3人組が最後どうなるかによってはそんな変わんないかな。お、なんだそれ。なんかこういう飴あるよね。こういうでっかい飴あるよね。あーすごいルイージ最後に渾身の力を振り放ってみんなをなぎ倒してってる。回してはた、うわこれ赤上げてとか白上げないで赤下げないでみたいな、違うかな。ハンドルをぐるぐる回して旗を上げましょう。あ、でも違うね。正しい方向に回さないと旗が上がりません。オッケー、なるほど。なんか昔マリオパーティーであったよね、赤上げて青下げないで白上げるみたいな。ああいうの私すげえ苦手。これ私勝ちでいくない。いやいや、どうなるかだなこれ。私140も圧倒的なんだけどな。皆さん、お待ちください。このメイン会場に熱いバトルを終えてみんなが戻ってきました。皆さんの戦いは後ろのモニター前で流れてましたよ。無限で強いプレイヤーお見させませんか。ここにいるみんなはバイバイですよ。家に入って楽しみたいよ。おっと、まずはボーナススターの発表を行います。ここよ。ねえねえ聞いて、ボーナススターのチャンスは3回だよ。本当にラストチャンスなんで3回もあんの。一つ目のボーナスター発表、最初のボーナスター、ミニゲーム、ミニゲーム、キャンディースター。いやでも私最後キャンディー使ったの結構良かったんじゃない。いや最後のキャンディーでかかったってことだよね。あれ使ってないと私負けてたんじゃない。いやそうだよね。ランニングスター、私結構走ったんじゃない。よし、今日圧勝、圧勝。俺すごい走ったもん今日。最後何、ショッピング。私すごい買い物したんじゃない。やった、完全完全勝利。これはもう誰にも文句言わせないよ、この3人。ヨッシー、キノピオ、ルイージ圧倒的、全部勝ったもんね。これさ、強いの上出ないのかな、最強みたいな、レジェンドみたいな出てほしいよね。やっぱ私令和になってなんかちょっとミニゲームのうまさが開花してきたかもしれない、ついにだね。いやもうそうだよね、圧倒的だよね。うわでもいいね、いい気持ちで割れた。詳細見ようか、詳細見ます。これなんかグラフで見れないんだっけ、この時代だと。なんか今グラフで見れるよね。うわでも結構接戦だったね。ヨッシーとか60歩も歩いてるし。いやでも結構最後のキャンディー使ったタイミングとかも割となんか全てがいい感じにいってた気がするな。グラフはないんだね。はい、ということで終わるか。なんか終わって新アイテムとか出んのかな。楽しんでもらえましたか。参加賞としてカーニバル20枚、これなんだろうね、なんかに使うのかな。はい、よくわかんないけど、じゃあ今回これで終わります。バイバイ。